はいどうも、ゆみちゃんのゆみです。最近沖縄旅行の動画をずっとアップしてたんですけども、今日は急遽内容を変更してお届けします。というのもですね、皆さん、出前館って利用したことありますか？実はね、僕、出前館使ったことないんですよ。基本的にね、家でご飯を作って食べてるので、出前ってね、ちょっと滅多に取らないんですけど、なんと、今出前館で初めて注文する人、つまり初回限定に限り1500円以上注文するとなんと1000円引きになるんですよ。さらに後日使える500円オフのクーポンまでついちゃうんですよ。これすごいですよね。これはね、使わない手はないなということでね、昨日の夜ね、出前館のアプリをダウンロードしていろいろ登録を済ませておいたんですけども、で、今11月27日の朝9時半です。で、自分がね、注文しようと思ってるお店が10時から注文できるということなので、まああと30分ね、まあ身支度でもしながら待とうと思います。まあちょっとね、寝起きで髪の毛とかボサボサなんで。あ、そうそう、ちなみにね、このキャンペーンは11月24日、つまり3日前から始まっていて、先着5万名様ということらしいんですよ。なのでね、もし出前館を利用したことがなくて、このキャンペーンが気になった方は、すぐアプリをダウンロードした方がいいですよ。あとね、すでに出前館を利用したことがあるよという方でも、1000円以上のご利用で、何回でもね、300円オフになるみたいなので、お得ですよ。じゃあ、ちょっと髪の毛とか整えてきます。はい。というわけでね、ちょうど10時になったので、注文してみました。こんな感じでね、サンキューとダウンタウンの浜ちゃんが言っております。今ね、10時9分になっちゃったんですけど、届けはね、11時半頃の予定ということで、やっぱ結構時間かかるんですね。まあ、きっと同じようなキャンペーンを使っている人がいっぱいいるんでしょう。というわけでね、一応注文方法をね、お教えしようかなと思います。これが手前からのトップ画面なんですが、まあここから自分が注文したいお店を探してですね、まあ、今ここにさっき注文した寿司上等さんがあったのでこれを選択します。はい、ここから自分が食べたいものを探して、うな丼ネタダブルっていうのが美味しそうですね。これにしましょう。で、カートに追加で、カートを確認する。するとこの画面になるので注文手続きに進むと。はい、今ねちょっと住所とか出てるんで多分モザイクかかってると思うんですけど、ここから、一番下の画面に行きます。すると、この真ん中ら辺ですかね、クーポンコードというのがあるので、はじめ1と打ち込みます。今ねこれが1933円になってると思うんですけど、これを適用するって押すと1000円引きになります。僕はもうちょっと先使っちゃったんでもうならないんですけど、これはねもう普段利用してる人が使うときは初め2にして適用にすると、そうですね、クーポンを適用しましたになりますね。すると、あ、ちゃんと300円引きになりますね。これが初めて利用の方で、初め1と打つと1000円引きになります。300円引きでも結構ありがたいですよね、実際。はい、というわけでね、お寿司が届くのが11時半ぐらいということでね、もうちょっと待とうと思います。届きました。いや、びっくりした。11時半到着の予定だったから余裕ぶっこいてトイレ入ってたら来ちゃった。はい、というわけで今回注文したのがこちらのアイガモ丼と寿司のジョーです。ちょっとサムネ撮って傾けたらネギとか散らばったり寿司が寄ってしまいました。今ね画面に出てると思うんですけど、この2つね普通に注文すると1836円だったんですけど、そこからまず1000円引きされて、で T ポイントもね使って結局ね536円になりました。めちゃくちゃお得ですね。だってこれ2つで536円ってことは1つ268円ですからね。めちゃくちゃ安いっすね。というわけでね、アイガモ丼はちょっと夜食べようと思うので、今回は寿司のジョーを食べていこうと思います。まさかの寿司は豪勢ですな。てでーん、いい匂いですな。はい、付属のね醤油と受け皿もしっかり使っていこうと思います。それでは何から食べていこうかしら。ちなみに寿司のジョーはマグロが2貫とエビ、卵、アイガモ、イカ、サーモン、アナゴ、ゲソ、ネギトロの10貫ですね。じ
ゃあせっかくマグロが2貫あるからマグロからいこうかな。じゃあいただきます。朝から寿司はセレブじゃ。うまい。いやたまらんね。じゃあ次はイカいきます。おー肉厚で美味しい。どんどんいきましょう。じゃあサーモン。サーモンは鉄板だね。アナゴ。うわ、美味しい。アナゴいいですね。ふわふわで美味しいです。じゃあここで卵を挟もうかな。卵美味しいな。甘くてふわふわでめちゃくちゃ美味しいですね。じゃあここでアイガモいってみましょう。アイガモもめちゃくちゃ美味しいですね。いや、アイガモが美味しいってことはですよ、今日の夜食べるこのアイガモ丼やばいですね。やった。じゃあ軍艦のネギトロいきましょう。そしてエビ、イカのゲソ、最後はマグロで締めます。ごちそうさまでした。はい、というわけでね、初めて出前館を使ってみたんですけども、最高ですね。まさかね、1000円も引かれると思ってなかったので、めちゃくちゃ安くね、お寿司が食べれましたね。実際ね、1500円以上買うと1000円引きになるので、まあ、1500円ちょっとぐらいのものを買えばね、1500円のものが500円で食べれるということでね、超お得なので、もしね、出前館を使ったことがないよっていう方は、ぜひ使ってみた方がいいと思います。ちなみにね、Uber Eats も僕使ったことないんですけど、もう多分ね、2年、3年ぐらい前に多分、アプリはダウンロードしていて、ずーっと放置してたんですけど、昨日たまたま見てみたらね、なんか知らないけど、なんか2000円引きのクーポンが来てて、ちょっとね、これも使わんといかんなということでね、こちらもね、多分すぐ動画が上がると思います。ちょっとね、一旦沖縄の動画は置いとく形にはなるんですけど、何卒ご了承ください。あ、ちなみにね、明日もね、ちょっと沖縄動画以外の動画が上がります。ちょっとね、緊急で出したい動画があったので、ちょっとそちらもね、ぜひ見ていただけるとありがたいです。はい、というわけで、今日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは、またお会いしましょう。またねー。